いやなんか人生ですごい刺激になったな。すごいね。何これ、わーすごーい。最北端です。日本の最北端。ショック。なぜ。楽しかったなぁ。ね、どうもありがとうございます。稚内森林公園キャンプ場さんでした。あ、最高のご縁っていうか思い出っていうか。本当だよね。ランタイムさんのめっちゃいい出会いだった。おかげでこんなきっかけをねいただいて、いやなんか人生ですごい刺激になったなぁ。いろんな人たちがいたもんね。ねえ、なんかこういう人生の過ごし方ってあるんだなっていうね。ねえ、視聴者さんにも会えたしね。ねえ、嬉しい。いや、ありがたい。でさ、鹿がさ、すごいここ出るね。うん。さっきキャンプ場のトイレ行ったら、トイレの横に鹿がさ、うん、お母さんと子供行ってさ、いやむちゃいいとこです。無料で素敵なキャンプ場ね。あのコミュニティが良かったね。ねえ、なんかこんな人生あるのかっていう、なんか開けた感じがしたな。わあすごい景色が。もう日本の北。これから最北端に行くよ。ねえ、わあ、ここも花火綺麗に見えそうだね。あ、こっから見たんだろうね。わあすごい。おお、これは大丈夫か、ゆしちゃん。うわー、すげー坂急に来た。頑張れ頑張れ、ごめんな。あ、よかった。これだけでよかったよ。あー、危ね。あ、危ない危ない。ついエアコン切っちゃった。あわ、日本の一番北にある神社。そう、わ、綺麗なお社だね。ねえ、やっぱ雪にも耐えないといけないから。あ、最北の駒さんだよ。わあ、綺麗。まだ綺麗だよ。ねえ、 あちらに小駒さんがいる。本当だ、小駒さん。お母さんかな、これ。ご朱印いただきました。おお、8月8日末広がりだそうです。日本最北の神社、ありがとうございます。かわいい、蝦夷みくじだって。本当だ、場所によってなんか違うの。ねえ、ここは毛ガニ、美瑛とかトウモロコシ、かわいい。クリオネだって網走。わ、あけしかきだよ。ここのは、これなんだっけ。毛ガニ。あ、かわいい。いいカニもいいみくじだって。毛ガニ。後ろはね、あ、お腹の柄になってる、ね、ちゃんと。なってる。じゃあおみくじ入ってるから。はさあ。お、小吉。おお、いいんじゃないですか。なんて書いてあるの。願望、今は焦らないで待てば叶う。願いもあるっしょ。あ、願いもあるっしょ。あ、北海道弁になってるんだ。かわいい。え、あ、北海道名所行ったじゃん。旭山動物園行った行った。
ここの一番上は北海道弁やん、ね、安心と不安が交互にやってくるっしょ。なども不安は長くは続かんから時期が去るのをしばし待てばいいっしょ。いいふりこかんと自分に素直になればいいべさ。したっけ自然と良い方向に進むんでないかい。これ持って帰ろうよ。あね、うん、すごいいいこと書いてあるね。言葉も可愛いし、キタキツネだし。キタキツネさん。キツネさん。すごいね。何これ。北防波堤ドームって書いてあるんだよね。あ、日本の北を守る防波堤。おお、なんだなんだこれは。すごいね。何これ。コロシアムみたいな。すごいね。すごい。北の海から稚内を守る防波堤。そうだね。防波堤。防波堤。わ。何これ。和泊和泊航路記念碑。うーん、なんか書いてある。この地は稚内から今異国の地樺太大泊に国鉄。だからカラフトってことはロシア？ロシアまで9時間で行ってたんだ船で。すごいね。うん。その記念碑なんだ。稚内の町ってさ、いいね、コンパクトでさ。うん、結構好きかも。好き。着いた。じゃあ再び稚内。もう稚内、ね、楽しいよね。楽しい、なんか毎年来たいね。ね、涼しいしさ。夏にこう稚内来るって、あのキャンプ場の人たち分かるよね、うん、分かる。もう日本の最北でね、いい街だしね。でここのお弁当が美味しいって視聴者さんに教えていただいたので再び相沢。めっちゃいい匂いする。もうパンのね。これか、パンか。来たよ、誘惑。奴隷さんの誘惑が来たよ。小麦の奴隷。やばい。あ、めっちゃいい匂いする。ねえ、すごい。なんか一つ一つ説明が書いてある。どうしよう、どれがいいか。わー、うまそう。すごい、かわいい。もう超大人気の西尾コッペ、ね、やった。なんか牧草ロールだけ食べた牛ちゃん、うんうん、から作ってるんだって。へえ、いただきます。10月から南へ下がって、めっちゃおいしい。おいしい。めっちゃおいしい。めっちゃおいしい。みんなが勧める、わかる。ちゃんは早く帰っちゃったんだよね。うーん、あ、うまっ。牛乳濃いね。注意してあげたいだね。うまっ。おいしいよね、これ。今、店主さん、YouTuber さんなんだけどね。おうおう、聞いたら暇つぶしいっておっしゃってたけど。え、めっちゃうまい。なんか美味しかったからやってるって、うん、期間限定2日間だけみたいよ。
むちゃラッキーじゃん。ねえ、超ラッキー。うまっ。相沢で買ってきました。買ってきた。視聴者さんおすすめの相沢のお弁当、ね、とお惣菜。これが美味しそうだった。ホタテおこわとタラのフライ。おお。しかもこれいいよね、このそう、なんかこんなメッセージがさ、ね、貼ってあってさ、食べたくなるよね。なる。しかも無添加、嬉しい。そしてこれ私が選んだ栗かぼちゃコロッケ、ね、栗にかぼちゃにコロッケですもんね。もう私の大好きなものがゆりさんですよ、はい。そしてこれも、これはね、相沢の中にパン屋さんがあって、うん、ソーヤあんバター、あんこと塩あんバターね。あ、そうそう、覚えてくださいちゃんとそうそうそう、めっちゃ美味しそうだったから、もうここのね、お店相沢スーパー最高。いや最高、めっちゃいいよね。そう、品揃えがさ、うん、珍しいものばかり、うんうん、なんか視聴者さん情報でもね、うん、なんかその旬のものを入れ替えて、うん、全国のものを仕入れてるっておっしゃってたから。そう、見たこともないものが ね稚内の駅前だから分かりやすいと思います。そう、惣菜もね、うん、あのもっといっぱい美味しそうなのあったんですけど、ちょっとこの後またねいろいろあるので、お楽しみに。そうそうそう、とりあえず食べてみよう。うん、ホタテおこわ、うん、あ、これだね。よいしょ。うわ、もち米がすごい。すごい、いただきます。おお、ホタテの旨味がむちゃぎっしり入ってる。このおこわに。へえ。めっちゃ美味しい。味がすごい美味しい。おお。おお。シャップ岬。シャップ岬。似てないよ。似てる。似てないよ。日本の北の方。の方。いや、最北ではないから。わあ、すごい、海の匂いがすごい。ねえ。イルカがいるのかな、ここ。イルカはいるのか。どうしたの届いてないけど。天気良かったらさ、利尻島の利尻富士とか見えたかもね。ね。でもさ、なんか向こう、だいぶ向こうにさ、なんか薄くなんか大陸見えない？カメラじゃ見えないな。あ、そうだよね。あれ、地図上で言ったらロシアだ。北朝鮮の上の方の大陸。あ、稚内空港ね。もうなんか大草原って感じだね。すごい、見えるかな、これカメラで。向こうの方に日本の最北端、宗谷岬、これから向かうぞ。意気込みはどうですか。楽しみです。そうでしょう。白い道行くぜー。行くぜー。
白くなってきた。おお。うわ。わあ。すごい。うわあ、海も見えてきた。わあ、すごーい。すげえ。めっちゃ綺麗じゃん。綺麗。うわ、すごい。わあ、色が綺麗。白と緑と。うわあ、わそうや岬。わあ。いやーすげえな人。すごいね。8月はやっぱすごいのかな。しかも晴れたからね。オゴシカだ。いまだにしか珍しいと思っちゃう。やっと来た最北端。来た。日本の最北端だ。来た。来た。日本の最北端。そこが日本の最北端。あそこだ。行くぞ。行くの？うん。よいしょ。到達した。日本の最北端。日本の大地はここまでです。あ、これ大地？大地か分からないけど、最北端来たよ。わいわーい。あ、最北端です。日本の最北端。ちょっと海に入ってるけど危ないよ、ゆり。ゆり危ないよ、ゆり危ないよ。ちょっと最北端です。最北端だ。今の時点で日本の一番北にいる人たちだ。そうだ、やった。そうだよ。シャキーン。これは何でしょうか。知ってる人はカイ君でした。言ってんじゃん。最北の鹿がいるよ。え、わあ、
トナカイみたいじゃん、なんか最北のカモメもいるよ。あ、かわいいかわいい。日本 最北のカモメ。それウミネコじゃない？ウミネコか。うん、ほら、めっちゃいる。最北の鹿、鹿軍団。ここにもっと最北がいた。一頭だけ最北にいる俺の方が来たってすごい、こんなに鹿がいるんだね。くつろいでるよ。ねえ、日陰にいるからやっぱ暑いんかな。暑いんじゃない。すごい立派な角。ゆり、やっともずくラーメンだよ。もずくラーメン、もずくラーメン。日本で一番北の食べどころ、食堂最北端。よし、もう、あれ、え、休みます。うそだ、マジで。ここは絶対食べたかったのに。ショック。なぜ、マジで。このために今日お弁当1個しか食べてないのに2人で定休日ハンターだよ。もう K いい加減にしてよ。定休日ハンターだよ、ここにいたよ。もう K いい加減にしてよ、ほんと。ゆりのせいだよ。私は違うよ。あー、マジ。じゃあ食だからさ、ちょっとお隣行ってみよ う。お腹すいたから。お隣行ってみようよ。ぶっかけ丼の店。美味しそうだよ。あ、すごい。あ、すごいじゃん、すごいじゃん。四色丼、最北タコ丼。あ、タコ美味しいんだ。だって五色丼で2500円だよ。安くない？だってあ、ホタテカニ丼じゃん。2500円って安い方なんじゃない？あ、つぶ貝バター焼きとかある。いや、美味しそう、美味しそう。やった、やった。え、なに、え、本日休日ですだって。あなたのせいだ。私じゃない、あなたのせいだ。いい加減にしてよ、もう。あなたのせい。あ、どうする。お腹すいたとよ。お腹すいたとよ。ガソリンスタンドで給油です。おー、いくらなんだろう、怖いあ、179円。あー、高いぞ。でも入れないともないんです。ほどほど。どうする、ほどほど。30リッターぐらいにしとく。うん、そうしよう。はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。もらった。何これ、日本最北端給油証明書。うん、これはホタテかな、貝殻。ホタテの貝みたいだよ。しかも交通安全2024って書いてある。ありがとうございます。写真を持っていこうそっか、ここに観光案内書ある。あれこれ自分で書いていいんじゃん。あ、そういうパターンそういうパターン。はい、ということでもらってきました。おお、じゃん。令和6年8月8日最北端到達証明書です。イエーイ、やった、やった。
これであとは3年前のリベンジ、そうだね、再登山行くだけだ。そうだ、この後はご飯だ。よし、あちみんなんかこんなスタンプももらっちゃった、よくわかんないけど。おー面白いね、記念にね。やった、日本の最北端制覇。ご飯。おー、ここですか、たけちゃん。たけちゃん、あこれこれこれだよ。どれどれ。タコしゃぶ。タコしゃぶ、これ食べた。あ、ズワイガニしゃぶ鍋とかあるよ。すごい。ホッキ焼きもあるじゃん。めっちゃ美味しそう。あ、タコの唐揚げだよ。あ、生牡蠣。すごい美味しそう。いや、ここもね、おすすめいただいて、視聴者さんからありがとうございます。あ、そうなんだ。俺ここ前から結構チェックしてたんだけど。あ、そうなんだ。特大ボタンエビの刺身。あ、うわ、全部美味しそうだよ。海鮮生太巻きってのもうまそうだね。うん、あ、でもパリパリじゃがいもサラダも食べたい。明太子卵焼きも食べたい。ホッケメンチカツ。生牡蠣は食べようかな。カニの押し寿司、ズワイガニ。2名様です。はい、乾杯。うん、うま、おいしい。めっちゃおいしそう。タコしゃぶ御膳のお刺身だって。光ってる光ってる光ってまじゅう。ゆうさん、サーモンですよ。サーモン1個しかないの？そうだよ、お食べ。あ、ありがとう、サンキュー。じゃあサーモンどうぞ。いただきます。うま、うま。俺も今イカ食べたんだけど、めっちゃうまい。美味しい美味しい。そう、タコしゃぶしよう。美味しいよ。ちょっと待って、タコしゃぶでかっ。うわー、すげえ折りたたんであった。タコしゃぶします。うわー、うわーすごい、うわうまそう。うわ、はい、ありがとうございます。見てくださってた。いただきます。うわー、うまっ。めっちゃうまい。いや、おいしいでしょうよ。うまっ、タコめっちゃうまい。ほんと、ちょっと私もタコ食べさせて。めっちゃうまいよね。めっちゃうまい。これがタコしゃぶか。あ、イカの塩辛。そう、塩辛。やっぱりご飯にのせるよね。めっちゃうま、めっちゃうま、めっちゃうまいわ。めっちゃうまい。うん、じゃあ、カキ。やったー、やっとカキ、やっとカキ。いただきます。うん、うん、
しの牡蠣だわ。本当やっぱ厚岸の牡蠣だ。やっぱ厚岸の牡蠣だな。これ厚岸の牡蠣なの？うん。なんこれ。美味しいよね。塩辛い。めっちゃうまい。明太もめっちゃうま。美味しかった。美味しかった。めっちゃ美味しかった。もうすごい行列だよ、ね、え5時に開店してまだ5時半ぐらいなんだけど、じゃ早めに出てきたの速攻で食べた感じだったね。ねえ、私たち一番に入って一番に出てきた。美味しかった。ここ美味しかった、ね、えいくらぐらいだった？知りたい。多分7000円ぐらいじゃない？う、正解は7920円です。お、当分ご飯とお茶漬けでいこう。もう1週間は食べれません。まあ、我が家は北海道茶漬け買ったからね。茶漬け食べよう。茶漬け食べよう。梅干しもいただいたしね。そうだよ、梅干しと茶漬けがあれば生きていける。いや、お茶漬けなくても生きていけるよ。あ、でも美味しかった、ね、美味しかった。ありがとうございます。ありがとうございます。ここも行ってみたいんだよね。ここは、あ、電話、明日金曜でしょ、うん、電話して聞いてみようか。